こんにちは、書道家のしおりです。今日はかな文字を筆ペンで書いていきたいと思います。このかな文字なんですが、私は専門の分野ではないんですけれども、メインの活動としている抽象表現の、墨章作品をですね、制作して展示などをしているんですが、その表現のためにかな文字というものを習いました。と言いますのも、このかな文字は決まり事が多いということだったり、あとはこの小筆の繊細な先を使って書いていくということで、筆を自由に動かせるようになるために、私はこのかな文字を習ったという感じなんです。そして私は師匠にですね、かな文字を習っていったんですけれども、まずはいろはにほへとというそのひらがなの字の形だったり決まり事というものを基礎としてやるんですけれども、実はこれを1年半もやったんですね。で、周りのお弟子さんたちはすぐにその基礎を終えて和歌を書いたりとかしてたんですけれども、そんな中ですね、私は1年半和歌を書かせてもらえないぐらいあまり得意ではなかったんです。ですけれども、その期間を得てですね、書けるようになって、とても表現の糧にもなっていますし、普段書く字のですね、印象なんかもこのかな文字を習ったことでかなり変えることができました。で、今回は筆ペンを使って書いていこうと思うんですけれども、日常的に字を書かれる時なんかも参考にしていただけるんじゃないかなというふうに思っております。少し長い動画にはなるんですけれども、ぜひ最後までご覧いただけると嬉しいです。書く順番なんですけれども、私がその1年半習ってきたいろはにほへとという順番で書いていきたいと思います。はい、今回ですね、使う筆ペンなんですけれども、こちらは呉竹さんの中字のサイズになります。そして書き出す前にですね、いくつか持ち方などをお伝えしようと思うんですが、書道の場合、私が動画の中でお伝えをしているのは、この2本の指で持って親指で支える持ち方なんですけれども、筆ペンの場合は鉛筆とか、ペンとかと同じように人差し指で持って親指で支えるこの持ち方が書きやすいと思います。そしてですね、手首に力を入れるのではなくて、ちょっと緩くですね、動かせるような感じで持つと書きやすいと思います。またですね、筆ペンの先もこのような感じで筆と同じような形になってるんですけれども、使うときはですね、この筆の半分ぐらいまでを紙に押し当てながら使うようなイメージで書くと書きやすいと思います。全部を紙に押し付けるような形だと、この筆の腹のですね、部分がついてしまったりとかして綺麗に書けないことがありますので、そのようなイメージで書いてみていただければと思います。はい、それではですね、書いていきたいと思います。はい、まず「い」ですけれども、字の形としてはここが揃えるとバランスが取りやすいのと、この角度とこれが対比になるような感じで書いていただくといいと思います。ただですね、あまり丸くしてしまうと子供っぽくなってしまいますので、このぐらいですねの曲線を意識すると良いかと思います。では次がいろはのろですね。ろの場合は、これがだいたい真ん中ぐらいに来るようなイメージになります。どとかもですね、結構リズムを感じて書くと書きやすいですね。こんな感じで1、2、3というようなリズムを感じながら書くと書きやすいです。はい、では続いてはですね。ははですね、上と下に右の方のですね、こちらがちょっと上下、ここに対してスペースがあるようなバランスで書いてみましょう。で、この結びの部分が難しく感じるかもしれないんですけれども、この筆ペンはですね、より弾力を感じやすく作られていますので、この弾力を活用すると書きやすいですね。
こでちょっとふっと上げる感じですね。そうすると、筆先できれいに描くことができます。はい、続いて、いろは2の2ですね。2はですね、右のこの部分が揃わないんですね。こっちが、上が左が出て、下が右がちょっと出るようなバランスになります。次が5ですね。5もですね、歯と同じように、ちょっとここにスペースを持つようなイメージで描いてみてください。結びはですね、先ほどと同じような筆使いで描くと描きやすいです。次がいろはにほへとのへですね。へは、ここでちょっとこう休憩するようなイメージですね。で、ここの下の部分が絶対、ぴったりじゃなくていいんですけれども、同じぐらいの位置に来ます。あまりこれがこうなっちゃうとバランスが取れないですよね。なので、だいたい同じぐらいに着地します。でもちろん、ここの長さはですね、ここがこっちよりもこっちの方が長いというバランスですね。続いて、とですね。いろはにほへと。この結びは絶対にこう丸くしなければいけないということではないので、こちらはどちらでもいいんですけれども、重要なのは2画目に行くときに、ここでちょっと筆を上げて、ここからまたこう受けるようなイメージで書くと、書きやすいと思います。というのは日常的にもよく使うと思うんですけれども、この下の部分がまん丸になっちゃうとちょっと美しくないですよね。なので、もし早く描く場合だったとしても、このような感じで描いてみると綺麗に描けるんじゃないかと思います。はい、いろはにほへとち。ちはですね、こことここの部分がだいたい同じぐらいになる。2画目がですね、だいたい横線の真ん中ぐらいに来ると良いと思います。で、ここの部分なんですけれども、知るという字がこのひらがなになったと言われてますので、これがですね、口なんですね。なので、あまりここもちっちゃくなってはいけないですし、大きすぎてもいけないということなんですね。で、また、書くときにですね、これもまん丸くしてしまうんではなくて、こう最後にこのようにするのではなくて、口になるのでここで止めてますし、あと次につながっていくようなイメージで自然に払っていくと綺麗に描けると思います。チリヌルのルですね。リですね。はい、リはですね、これもあまりこの丸くしないということだったり、
これ絶対ダメではないんですけれども、こうやって下になるよりはだいたい同じぐらいで最初は書いてみるといいんじゃないかと思います。あとこの部分もですね、なだらかな曲線で書くということをしてみてください。りはですね、この字がこうなったので、そういう意味でも、ここがあんまり入りすぎないということですね。そうすると、綺麗に書けると思います。ちりぬですね。はい、ぬなんですけれども、こういった角を作ると、ちょっと書きやすいのと大人っぽい字になったりします。なくても良いんですが、ない場合だったとしてもですね、ここでは一回角を作りますよね。そしたら、このように結んでいくんですが、結びのところがやっぱりちょっと難しく感じるかもしれません。私はですね、ちょっとここの辺りがすごく不得意だったんですけれども、各ポイントとしてはですね、ここの曲線に入ったら、ここでわかりましたかね。ここでですね、一番開くようなイメージ。で、ここからもう腕の弾力でポン、スッと上げたら、その毛先で描くようなイメージになります。ちりぬるですね。るも、先ほどのろと近いですね。で、スッと上げて抜く。で、るの場合は、かな文字はもう少し崩して書くときがあります。この形は、こんな感じで、私は習ったんですけれども、その場合は、このようにですね、ちょっと尻餅をつくようなイメージになります。でこっちの場合は、ろと一緒ですね。これが真ん中に来るような感じですね。で、この結びの部分も、先ほどのぬとかと同じで、ここで腕をスッと上げると書きやすいです。ちりぬるをですね。おはですね、ここがまっすぐ同じラインになります。そしてこっちはですね、揃わないということなんですね。これが最初難しく感じるかもしれないんですけれども、この2画目がこうなったら戻ってくる。そしてここからこういうのをですね、意識して書いてみてください。入れぬるを若よはですね、はい、和はですね、平和の和という字がひらがなになったので、なので、ここは、口の名残という感じになるんですね。ですので、ここもあまりですね、まん丸くしないというふうにイメージすると良いと思います。口なので、ここもですね、比較的まっすぐに右に上がって、なだらかに曲線を作るというようなイメージになります。次がかですね。
はい、かはですね、私すごい苦手な字だったんですね。昔書いていたのが、なんかこうなってしまったんですけれども、かという字は、これ、こういう漢字がひらがなになったので、それをイメージすると分かりやすいんですけれども、この縦線がこのかの柱になるようなイメージ。そしてこことここがですね、平行。そしてここの部分は口がこういう風になったので、点ではないということですね。やりすぎることはないんですけれども、点ではなくてちゃんとこのようにですね、書いて、こちらとのですね、バランス、こちらを受けるようなイメージでバランスをとってみてください。はい、続いて、赤よ。はい、よのですね、この1画目は、よの漢字はこれになりますので、それから考えてだいたいこれぐらいの位置になりますね。あまりこう外れて上の方に来てしまうのではなくて、ここだとしたらこの辺りですね。そして結びのところはですね、先ほどの、はとかほと同じになりますが、点を打ったら、ここでですね、筆を開いて、ここで上げていくと書きやすいです。そしてこれが結びになっているということで、だいたい同じぐらいの長さで書くといいと思います。次がたですね。たはですね、2と同じで、右側は上が左、下が右がちょっと出るような感じになるのと、ここがだいたい等辺三角形にはまってくるようなバランスになります。次がれですね。れは、ここがですね、途中ぐらいまでまっすぐぐらいなイメージで、あとはなだらかに払うようなイメージで書くと書きやすいです。これがこんな風に入っちゃうと、元のですね、漢字がやっぱりあるんで、これなので、ちょっとこう入ってくると元のその字形と違うものに見えてしまうので、そういう意味でもこっち側の方がいいのかなっていう感じですね。はい、そしたら次がソですね。はい、ソもですね、ここの部分があまり丸く中に入らない方が大人っぽい字になっていきます。そしてですね、ここの部分が絶対っていうことではないんですけれども、やや真ん中気味に来るように書いていくと良いと思います。これがちょっとこう偏ったりしますと、バランスが悪くなってしまいますよね。なので真ん中に来るようなイメージが良いと思います。そしてこの最後の部分ですよね。これがあまりこう丸くですね、中に入ってしまうより、この方がですね、大人っぽいのかなっていうところと、もし中に入ったとしても、ちょっとですね、角をつけてあげたりすると、綺麗に描けると思います。はい、次がつ。
つは、そんなに硬質のつと変わらないと思うんですが、最後のところですね、これをこう上に入るのは良くないので、次に続くようなイメージで描いてみてください。次が根ですね。はい、根はですね、私もすごく苦手な字だったんですね。というのは、ここの位置ですね、どこで結んでいいかというところを探りながら書いてしまっていたので、それでいつも失敗をしていたんですけれども、これもですね、意識的に探るというよりは、筆の弾力を使って書くと書きやすいですね。ここからですね、このような感じですね。これぐーっと押したら弾力に基づいて筆を上げたところで結んでいくというようなイメージでやってみてください。はい、次がなですね。なは奈良のなという字がこのひらがなのなになったんですね。なのでここの位置がこの左右の真ん中に来るっていうような字の形に、これが約束事となりますので、これをですね意識して書いてみてください。その硬質とかだともしかしたらこういうようなバランスで書いている見本もあるかもしれないんですけど、もし上がですねこのようにちょっと短くなったとしても真ん中に下ろしてくるようなイメージ、これがですね、綺麗な字のバランスになるのでやってみてください。次がらですね。ここは、つなげてもつなげなくてもどっちでも大丈夫です。なは良いという字、が、こちらになったので、ここもですね、点で途切れないということですね。ちゃんとこの良いという字の一画目と同じように、ここからちゃんとこう点画として打っていって次につながる。で、ここもですね、ここで丸くしないっていうことなんですね。ここで丸くするんではなくて、ここに来たらやや直線、そしてここから次の字につながっていくようなイメージで書くと書きやすいです。はい、次が無ですね。はい、ムーの形は、一番ですね、1画目、2画目ですね。これが一番下まで来たら結んでいって、その位置にですね、結んだら同じ位置で右に入って、この点も1画目と同じ高さになるというのが、決まり事、約束事になりますので、そのような意識で書いてみてください。次がうですね。はい、うはですね、1画目の点と2画目のこの側面が同じ位置に来ます。こういう書き方をして、硬質とかはこうかもしれないんですけど、仮名的にはこのようになりますので、下がもし丸くなったとしても、だいたい同じ位置に来るということを意識してみてください。はい、そしたら、次がいの奥山、今日を超えてのいですね。わ、いうえを旧字のいになります。あまり普段は書かないかもしれないんですけれども、このような形になりますね。これも結びが2個あるので、ちょっと難しく感じるかもしれないんですけれども、でもですね、ここから筆を
が上がったら、ここで結んでいき、ここでまた腕を上げて結ぶっていうようなイメージで書くと書きやすいと思います。はい、次がのですね。ちょっと大人っぽく書くにはですね、このように角をつけてあげると大人っぽい字になります。絶対つけなければいけないということではないんですけれども、このですね、この量がこっちよりも少なくなるということになります。なのでこれがこうなっちゃうのはちょっと良くないんですね。元の漢字の形を受けていないということになりますので、もちろんですね、創作的なところでは自由だと思うんですけれども、かな文字的にはこちらが丸ということになります。はい、次がおですね。おはですね、ポイントとしてはですね、ここの部分があまりこう上に上がりすぎない方がいいですね。ここが、ここから、ちょっと極端ですけれども、こうなってしまうのではなくて、で結びをしたら、やや上がるぐらい。そして、ここは次の点に向かって、ちょっと上に向いて点を打つ。この点の位置は1画目と大体同じ位置になりますので、このようなバランスを意識してみてください。はい、次がくですね。くはへと同じように、ここでちょっとこう休憩をするようなイメージ。そしてこの位置は同じ位置に戻ってくるというような感じになります。はい、次が奥山のやですね。やという字はなるという字がこれになったんですね。そういうふうにイメージをすると、この形を受けているということになると思うんですが、皇室とかだともしかするとこう斜めにですね、書いたことがある方もいらっしゃるかもしれないんですけれども、かな文字的にはこれは上がりすぎなんですね。多少上がってもいいんですけれども、この方が大人っぽい字になりますし、ちょっと今斜めに、これが、上がるとですね、これもちょっと斜めに入っちゃうので、もっとフラットぐらいでもいいですね。かな文字的にはこのような字というふうになります。はい、次がまですね。まは末という字なんですね。ちょっと今結びが小さくなってしまったんですが、末という字がこれになったので、そうすると1画目より2画目の方が短いというのと、あとここもですね、これがこうなったっていうことなので、だいたい同じような長さ、幅になると良いと思います。はい、次が毛ですね。毛はですね、こことここがやや平行になるようなイメージになります。これを中に入れすぎてしまうとバランスが取りづらくなってしまうと思いますので、ここはややまっすぐぐらいなイメージが良いと思います。次がふですね。はい、ふはですね、真ん中のラインを意識するのと、ここが同じ位置になります。これもですね、リズム、呼吸をですね、しながら楽に
弾力を使いながら書いてみるといいと思いますね。こうで、こちらで打ったら受けるぐらいなイメージで書いてみてください。次がこうですね。はい、こうはですね、これが同じ幅に入ってくるということになります。2画目はですね、1画目を受けるようなイメージで書いてみてください。はい、次がこう AT の絵ですね。金文字はですね、ちょっと違った字形だったりします。このようにちょっと段差をつけて書いたりするんですね。この場合はですね、ちょっとバランスが変わってきまして、ここがですね、同じ位置に来るということになります。次がこう手ですね。ちょっと失敗したので、もう一回書きます。はい。手は、ちょっとですね、失敗というか、これがちょっと斜めに上がっちゃったので、バランスが変わっちゃったんですけれども、ここはですね、まっすぐ寄りがいいと思います。多少直線をつけてもいいんですけれども、同じ位置に戻ってくるようなイメージ。そして、ここがですね、同じになる。で、これも、外一緒ですね。あまり丸くするよりは、ちょっと直線気味に書くと大人っぽく書けます。入ってくる位置はどこでもいいんですけど、例えば真ん中だったとしても、ちょっとですね、直線気味に曲線を作るというようなイメージが、綺麗に書けると思います。はい、次があですね。あは、ここが同じ。でちょっと今、角をつけました。そうすると、大人っぽい字になると思います。もちろんつけなくてもいいんですけれども、ここの2画目がですね、このあの柱になるようなイメージ。で、ここからつけなくてもいいんですが、その場合も、やっぱりつけた方が書きやすいかもですね。つけなくてもいいんですけれども、ここはやっぱりですね、つけるとここから起筆のような書き方ができますので、ここで太くして、なだらかに筆を離していくように書くと書きやすいと思います。はい、次がさですね。さはですね、ここの2画目がちょっと内側に入るような曲線になります。そして次がき。きはですね、逆なんですね。ちょっとこっち側になります。あとですね、この受けるところも、さの場合は内側に入ってくるので、ややですね、横向き。きの場合はこちら側に反るので、やや縦気味に受けるということですね。例えば、こうやって書いて、こうやって受けると、ちょっとバランスが悪いわけなんですね。なので、こちら側に沿って同じような平行ではないんですけれども、これを受けてちょっと縦気味にこの線は来るということになります。はい、次がゆですね。ゆはですね、自由のゆという字に元の漢字がなりますので、ここは同じですね。
同じになるということですね。あと自由の由をですね、イメージすると書きやすいんじゃないかと思います。はい、次が朝木夢、目。目は、あと近いですよね、書き方としては。やっぱこうですね、角をつけた方が書きやすいのでやってみてください。次がみ。みは、こことですね、ここが平行になります。でここで結ぶときも、こう切って、ここでですね、弾力でふっと上げると結びやすいですね。でここの線もですね、あまりこう上げたりせず、横っていうイメージで書くと書きやすいです。はい、次がしですね。しは書きやすいと思うんですけれども、かなの場合は次につながるようなイメージで書いていきます。これも硬質の場合はこうかもしれないんですけれども、これだと次につながっていきませんので、このように書いてみてください。はい、次が、い、う、え、おのえですね。給字のえになります。あまりこれも普段書かないと思うんですけれども、これ受けるところの真ん中に上の部分が来るようなイメージになります。はい、次がひですね。ひはですね、だいたいここが、この曲線の真ん中が字の左側に来ます。真ん中ではないんですね。そしてこことここは同じではないんですね。それは元の漢字が、比較の比という字になるからなんですけれども、こっちは短く小さく書いて、でここで受けるというようなイメージで書いてみてください。はい、次がも。もはですね、1画目がこちらになりますね。形という字がこれになりましたので、1画目はこちらからなるんですけれども、やっぱりですね、こういう角をつけることによって書きやすさとバランスの取りやすさ、そのようなイメージに書けると思いますので、こういうふうにしないということですね。ここでちょっと角をつけてあげると書きやすいと思います。次がせですね。せは世の中の世という字がこれになりましたので、このようなバランスになるんですね。なので、これはちょっと違うんですね。ひらがなでこのように書く場合もあると思うんですけれども、かなの場合は、こことここが平行になるということと、ここでやっぱ締めるということですね。ちゃんと字を締めるということで、このようなバランスになります。はい、次が、酔いもせず、すですね。寸法の寸という字がこれになりましたので、結ばなくても大丈夫です。はい、そして、最後、んという字になります。んは、この高さが同じですね。
運はちょっと形的に難しいと感じるかもしれないんですけれども、これもですね、筆の弾力とリズムで書くことができますので、入れて、閉じて、開いて閉じて、開いて。というように書くと書きやすいと思います。はい、いかがでしたでしょうか。今回は筆ペンを使ってひらがなを書いていきました。もちろんですね、かな文字の参考にもしていただけると嬉しいんですけれども、日常使いで筆ペン以外、普通のですね、ペンを使って字を書く時の参考にもしていただけるんじゃないかと思います。また、このような動画を出していきたいと思いますので、チャンネル登録がまだの方はよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。